はい、こんにちは。今日はですね、iPad でアイコンを作る方法を紹介していきます。こんな感じのカメラのアイコンを作っていきます。まあ、資料とかにも入れるときもですね、結構使えるんじゃないかなと思います。で、今回はグラフィックっていうアプリを使うんですけど、これほぼ Adobe のイラストレーターだと思っていただいていいです。で、見た目とか、あと使い勝手とかも本当にイラレに似てるので、イラレを使ってる人は使いやすいかなと思います。で、グラフィックのアプリ開いていきます。この筆の絵が描いてあるアプリになります。で、右上プラスボタンで、キャンバス設定から始めていきます。まあ、何でもいいので選んでいただければいいかなと思います。で、最初にちょっとざっくり機能の説明なんですけど、ここ右上にレイヤーパネルがあります。で、左側こちらツールバーですね。パスの項目だったりとか、長方形、楕円とか色を塗るっていう項目がここから選べます。で、まあ、パスツールだとこんな感じで、ブラシだとすごい滑らかな線が描けますね。あとは楕円ツールとか四角もあるし、あと角丸ツールっていうのもあります。で、スターツールとか多角形ツールもあるので、もうこの辺ほぼいられですね。で、パスの変更もできます。で、選択ツールで全部セレクトしてもらって、左上に×印があるので、そこで消えます。でですね、カメラのアイコン早速作っていこうと思うんですけど、まず角丸ツールを私セレクトしてます。角丸ツールでこんな風に土台の枠を作ります。で、今線が黒で、塗りが透明になっちゃってるので、ここの項目でですね、スライダー動かしてもらうと黒だったり透明だったり色を変えることができます。ツールバーの左の一番下にこの塗りの項目があります。で、こんな感じでですね、長方形とか楕円とかをこう重ねていてですね、カメラを作っていきます。で、ここまでできたらですね、今一個一個の個体がこうやってバラバラな状態になっちゃってるので、これを結合させます。今結合させたい黒色の部分を3つ選択して、この上のですね、定規マーク、アイマークかなの中にあるコンバインっていう項目があるんですよ。そのコンバインっていうところを押すと、右にユニオンっていう結合っていう意味のところなんですけどがあるので、このユニオンを選択してもらうと、選択した部分が全部結合して1個のパス化されます。で、最後細かい位置を調節して完成になります。で、できたらですね、この全てを選択してもらって、また上の項目にですね、グループっていう項目があるので、グルーピングした方がいいと思います。で、位置なんかもこうやって調節できるので、まあ、ここに項目すごいたくさんあるので、ちょっと触ってみてください。で、最後ですね、書き出しの方法だけ説明しておきます。ホーム画面に戻ってもらって、右上のセレクトを押して、さっきのカメラのキャンバスをセレクトします。そうするとですね、また右上がセレクトがシェアに変わっているので、シェアのボタンを押します。で、そうするとですね、いろいろ書き出し項目あるんですけど、私はいつも Send to App っていうところを押して、で、そこからまあ JPEG だったり PNG だったりっていう書き出し形式を選択して、
まあ、画像を保存したりとか他のアプリに送ったりします。で、私よくやるのはもうエアドロップでパソコンとかiPhone に送ってしまいます。多分これが一番簡単な書き出し方法かなと思ってます。はい、ということでですね、今日は、グラフィックっていうアプリでカメラのアイコン作っていきました。ですね、これ続きがあるのでまた違う動画でいろいろ解説していきたいと思います。ではご清聴どうもありがとうございました。バイバイ。